お疲れ様です。めいめいチャンネルに来てくれて、ありがとうございます。幻想水湖伝通、6回目になります。序盤で、お金マックスと騎士団領の小技をやったので、ストーリー的に遅れておりますが、ここからは、サクサク進みたいなーって思ってるところです。前回、ルカ・ブライトに負けまして、ミューズに逃げ込もうとしたんだけど、ダメだったところでしたねー。今回は、ミューズに入る方法を探すところからの再開です。最後まで、ゆっくりしていってね。そろそろ、ナナミが切れるところですな。切れました。ということで、みんなになだめられまして、他の方法を探すことになったんですねー。では、いかにも何かありそうなところへ行きますよ。はい、間違いなくここで何かありますな。お客さんは無視しっぱなしかねえ。嵐のように去っていきましたな。まだ、イベント進行中みたいねえ。ピリカちゃん、ちょっと元気になったんかな。さて、ここからどうなるんかねー。はいはい、継続中でしたはい、来ましたねー。このイベントをやれば、通行証ゲットって流れだねー。
はい、しっかりお手伝いさせていただきますよ。ということで、ピリカちゃんはお留守番だけど、みんなで遺跡探索に行くことになりました。間違えた。獣医さん、白色ですねそれでは、ダンジョン攻略頑張りましょ。まあまあ分かれ道あって、ちょっと迷いそうですね。ダンジョンはマッピング下手だから、時間かかっちゃうかも。いや、いい選択だったね。今のところ、しっかり潰せてますな。この扉は仕掛けがあるっぽいですね。はいはい、わかりやすいですな。
さっきの扉のところですね。序盤で進み方のチュートリアルとは優しいですな。あそこに四角があるから、あれも使うんでしょうね。はいはい、ダンジョンのギミックは分かったので、あとは迷わないようにするだけですね。ここもはめて開けるやつじゃな。はい、分岐が多くなってきちゃったね。ここは三角をはめるのか。お、三角ゲットだねここは行き止まりなのかな。あ、開いてた。ここが最終地点なんだろうね。マッピングが下手なのがよくわかる動きしてます。なるほど、水だったところに行けるようになったんだね。さらに迷っちゃいそうな予感。ふむふむ、行けるようになっとるな。you
はいはい、瞑想してますよ。水路に降りれるところが見つかりません。結局、ここからだったんですね。ようやく、近くの石板にたどり着きました。これで、大体見て回ったかな。相変わらず無駄に迷ってます。このプレイ中に何考えてたんだろう。普通にはめて進めばいいのにね。
記憶力が乏しいのがバレちゃうねー。ここがゴールなのを思い出して、さっきの行き止まりに戻ることを決断したみたいねお宝でした。そして、近くの石板は、自動的に回収してましたねはいはい、さっき言ったところなのに、もう迷ってます。いよいよゴールですかねー。金にしたいけど、無難にみんなかな。まあ、ボスがいらっしゃいますわな。ということで、やっつけましょ。強い。レベル上げといてよかったねー。
薬草でした。ということで、帰還しましょ。帰りは、エンカウントしないんだねー。相変わらず間違えております。戻ってきました。あらら、薬草捨てちゃうのねー。拾えないですな。お、どうした？はいはい、さっきの薬草が怪しいですよねー。今度は、ゲットできるようになってましたー。間違いなく、薬草で復活パターンですな。Thank you.
無事に復活したみたいですね。獣医さん、ちと遅かったですね。通行証ゲット。これで、ミューズに入れるようになるんかな。といったところで、次回はミューズへ入るのを、再チャレンジするところからですね。最後まで、ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価いただけると、励みになります。次回も、ゆっくり見ていってね。